どうも皆さんこんにちは、サトルです。今日はウルのボアジャケットをご紹介しようというふうに思います。初めに特徴を喋った後に、まあ、実際に着てご紹介しようというふうに思います。ウルは日本のドメスティックブランドでございまして、ギャルソンとかでもパタンナーをされていた漆山さんの方がやられているブランドになります。でブランドのアイテムの特徴としては、春夏のシーズンとかは色使いとかが割とこうビビッドな色とかも結構出てたり、まあ、柄物とかもあったりするような感じなんですが、秋冬のシーズンとかは割と落ち着いたトーンの色とかでまとめられていることが多いかなというふうに思ってまして、シルエットとかも含めてこうジェンダーレスな雰囲気といいますか、結構緩めな雰囲気のアイテムとかも多いような、まあ、トレンドに合わせつつ、まあ、ビッグシルエットとかもありながらも色々と着やすいようなアイテムがあるようなブランドになっているかなというふうに思います。こう特徴がありつつ もう日常に取り込みやすいみたいなですね、そういったアイテムも結構あったりはするので、割とおすすめなブランドになります。よく見るアイテムとしては、極端に丈が短いシャツであったりとか、あとはなんかちょっと肩落ちる、まあ、緩い感じのセットアップとかですね、そういったものも割と有名かなというふうに思います。今日ご紹介するこちらのボアジャケットですね、 18AW のアイテムになってまして、当時のアイテム自体は転売とかもされるぐらいかなり人気なアイテムでした。私が持っているこちらはサイズ2になってまして、で定価はまあ6万とか7万弱ぐらいだったんですけど、当時転売されていた時はもうちょい高めに出されてたと思います。色はネイビーの色になってます。で当時これと一緒に、あとはアイボリー、まあ、白っぽい色ですね、あれの方の色も出ていて、まあ、どちらもかなり人気だったかなというふうに思います。で特徴3つお話しできればと思うんですけど、まず1つ目がシルエットになります。ここで見ると分かると思うんですけど、こう袖が長めになっていて、少し丈が短いというようなシルエットになってます。なので着てみると袖がたっぷりありつつも着丈が少し短いので、まあ、着丈長いシャツを着るとまあレイヤードっぽくなったりもするんですけど、そこに加えてですね、この後ろですね、見ると分かるんですが、このですね袖の部分の縫い目がここに入ってるんですが、ここの少しこう肩の中心の方に行ったところにダーツが2つ入ってます。こことここに内側にこういう風に2つダーツが入ってますので、でこう他のアイテム特にシャツとかでもあったりするんですけど、背中の部分にダーツが入っていることでよりこう後ろの部分とかがですね立体感が出やすいと言いますか、そういったこうことをまあしていることが、まあ、ウルのアイテムだと多かったりするんですが、このボアジャケットについてもそういったものが使われていて、少しこう立体感とかが後ろの方とかですね出やすかったりするようなシルエットが特徴になってくるかなというふうに思います。で2つ目の特徴はデザインになります。特徴的なのは目に入ってくるのもネックの襟の部分ですね、ここがまあ少し大きくなっているといいますか、何センチぐらいですかね、5、6センチぐらいはまあ普通にあると思うんですけど、この幅が少し広めという部分でポイントを首周りに持ってくることができるという部分であって、あとはこれ一応ダブルジップになってるんですよね、ここの部分ちょっと分かりづらいんですけど、こんな感じでジップも2つになっておりますので、ここもまあワンジップではないという部分で少しワンポイントになっていて、これ着た時にもお見せしようかなと思うんですが、袖の先の部分がですねリブ見ますか、少しこう内側に入ってるような感じのデザインになってるんですよね。リブ自体はまあこんな感じなんですけど、ここのリブにのボアの部分が少し覆いかぶさっているというような感じのデザインになってます。少しこう埋まってるみたいな感じですね、こんな感じになっていて、埋まってる部分からこう手がスポッと出てくるような感じになります。もう意外と知らない方とかが多いかなと思うんですけど、実際にアイテムだとこういった形のディティールといいますか、デザインが少し加わっているような部分が袖の部分になりますね。ここもなんか通常のボアジャケットとかには見られないような工夫になっているかなと。これによって少しこうボリューム感も腕で出てくると思うので、そこの一つデザインの部分でも効いてくるところかなと思います。で最後3つ目、生地の話になります。で内側はもちろん裏地で、まあ、テロンとした感じで少し着やすいんですけど、外側の生地ですね、これ動画とか写真とかだと若干分かりにくいんですけど、触ってみるとですね、一番近しいものだと私はタオルとかが一番近しい生地感になっているかなというふうに思いまして、あれとこうなんかウールとかで肉厚とかそういった感じではなく、もう本当にすごい水吸収するんじゃないかぐらいなこうタオルがそのまま生地に使われてるみたいな感じのイメージの方が近いかなと思いますね。割とザラザラしてますね。毛羽立ちはそんなにしないんですけど、こうまあざっくりとした感じというようなものの方が、まあ、イメージ
としては近くなってくるかなというふうに思いますね。まあ、でそのあたりがまあ実際にこうアイテムを手に取ってみるとイメージと若干違うなっていうふうに思う方もまあもしかしたらいるんじゃないかなっていうふうに思うようなアイテムになってますね。正直真冬これ1枚で下カットソーみたいなものは多分無理だと思います。結構寒いのでまあ本当にちょっとしたアウターみたいな感じでカジュアルに着るみたいな時にはいいと思うんですけど、真冬これで過ごそうっていうのはちょっと無理かなという感じの生地感になっています。でポケットに関してはこの横の部分ですね、ここにまあ2つポケットがもちろんついてます。こうですね。で内ポケットについても実はですねこのポケットの裏側の部分、裏地の部分で少しここに一つ、あとはもう裏側の部分ですね、裏側の部分に一つついてて、その裏側にウルってついてたりもするので、ポケットは全部で4つっていうようなアイテムになりますね。正直この内ポケットというか裏側のポケットについてはそんなに、まあ、街も広くないので、まあ、ちょっとした、まあ、お金少し入れるとか紙入れるとかですね、まあ、そんな感じのものしか入らないかなというふうには思ったりはするので、収納はそんなに良くないかなとは思います。とこう表側のポケットについても正直ボタンとかスナップとかついてるわけでもないので、こう、まあ、本当に軽く物落ちちゃうかなっていう気もするんで、これ使う場合はカバンとか持って歩いた方が、まあ、財布とかはなくしにくいかなというふうには思いますね。ちょっと実際に着てみようというふうに思います。実際に着ていました。こんな感じですね。横だとこんな感じ、後ろこんな感じになりますですね。割とこう、まあ、バサッと羽織る感じで、結構肩の部分は、まあ、落ちるかなと思います。サイズ2なので、正直私の適正サイズ多分サイズ1とかだと思うので、なので、まあ、少し大きめに着てあげるのもいいんですけど、実際に袖の部分とかですね、先ほども普通に見ていた感じだと、まあ、見た目こんな感じだったと思うんですけど、普通にこう袖を通すとですね、ここから出てきて、これを下に落とすと、デザインのところでもう少しお話した感じで、このリブの部分が覆いかぶさって、ボアの部分で覆いかぶせられているので、ここがあって、覆いかぶさった部分が下に下ろすと、このままリブを覆い隠すというような感じになりますね。なのでリブ、実際に着てみると、なんかリブなさそうというか、結構もな感じするんですけど、本当はリブがあって、それがこのボアの部分で隠れるみたいな感じになりますね。これちょっと面白いところかなというふうに思います。ジップの部分、こことかもこんな感じで上に上げることとかはもちろんできるようになってますね。で締めることもできるんですけど、この後ろの部分とかですね、下の部分、少しゴムみたいになってる感じかなと思いますが、まあ、ここがまあ着丈の一番下の部分になっていて、まあ、そんなにきつく縛られてるわけではないので、なんかよくブルゾンでこう締めちゃうとなんかシルエット悪くなっちゃうみたいなことあると思うんですけど、そんな感じは特にしないかなという感じですね。はい、一応前締めるとこんな感じになります。はい、一応襟もこんな感じになっていて、締めること自体もできるかなとは思いますね。一番上の方まで、一番上ここになりますが、まあ、ネック立てで着ることとかあんまりないんですけど、まあ、一番上締めるとこんな感じになります。ポアジャケット自体個人的には割とレディースとかでよく着られていて、そこからなんか大学生とかで、あ、高校生とかですね、割とまあそこが流行ってメンズの方にも落ちてきたようなイメージがあるんですけど、まあ、それも相まって、まあ、本当にカジュアルめというか、まあ、可愛く着るみたいなですね、そんな感じのアイテムになってるのかなというふうに思います。これ着てなんかガチガチモードみたいなのはちょっと難しそうかなという感じはしますね。あとこれで下フレア合わせてなんかブーツとかいって感じにこういうメンズっぽく決めてみるみたいなものは行き切ってかっこいいかなというふうには思うんですけど、これでなんか普通に下デニムとか履いちゃうとなんかカジュアルになりすぎるかなという感じはしますね。うん、まあとはいえ、まあ、普通のボアジャケットとかに比べてこういった袖の部分 の, このリブの部分のところとかですね、少しワンポイントこだわった部分であったりとか、後ろでダーツ入ってるっていうこともあって、この若干丸み帯びてるようなこのシルエットの部分とかですね、も含めて、まあ、こだわりが詰まっているようなブルゾンにはなるかなと思いますので、結構まあ当時人気だったっていうのもかなりこう頷けると言いますか、人気出そうなアイテムだなという感じはしますね。結構色味も抑えられているので、かなりまあ着やすくなって、さらっとまあ、着やすく着ていただけるようなものにはなってるかなというふうに思いますので、古着屋とかで見かけたらぜひちょっと一度試着していただくのはいいかなというふうに思います。割とオーバー目って感じはしますね。はい、
はい、といった形で今日はウルのポアジャケットをご紹介いたしました。動画がいいと思ったらチャンネル登録、高評価等いただけますと嬉しいです。では。